ドラゴンズ対韓国、この試合の模様をお送りいたします。ドラゴンズの先発はベテラン今中、韓国の先発は左のキム、この両投手の先発が発表されています。さあ間もなくプレイボールです。左の今中マウンドに上がります。今日はどんな投球を見せてくれるのか。まずは1回の表、第9投げました、ストライク。第2球ストレートはボール。第3球を投げました、ボール。第4球を投げた、打ちました、切れていきます、ファール。第5球投げた、打ちました、ファールボール。投球はこれから6球目、打ちました、あっと引っ掛けた、これは内野ゴロ、サードから一塁送球、アウト。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスは2番キム、第9投げた、初球打ち引っ張った、左へ切れた、ファール。投げた、低め、直球は外れても、第3球を投げた、フォークボール空振り。第4球はボール。次は5球目、内角ボール。第6球は145キロ直球、空振り三振、バットが空を切りました、投げました、外れた、ボール。第2球投げました、外角高め空振り。第3球を投げました、ボール。ドラゴンズここは引っ張りに警戒します。次が4球目、投げました、高めボール球打った、打球はライト右へ、ヒット。バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う、いいバッティングを見せました。ドラゴンズ先制のピンチを迎えます。投げました、決まった、ストライク。第2球投げた、ボール。第3球を投げた、打ちました、フラフラッと上がった、取りました、これで3アウト。さあリプレイです。今中2アウト2塁のピンチでしたが、ここは落ち着いてしのぎました。ドラゴンズまずは無得点に抑えました。左のキムマウンドに上がりました。まずは立ち上がりに注目しましょう。1回の裏、ドラゴンズ攻撃に入ります。先頭バッターは荒木、第9見送ってボール。投げた、膝元、ボール。第3球を投げた、インコース、ボール。第4球を投げた、スプリット空振り、タイミング合いません。第5球投げました、打った、第6球を投げました、スローカーブ、空振り三振。バッターは2番井端、背番号6。第9外角低め、外れてボール。さあ次の投球、投げました、スライダー空振り、少し意識しすぎたか。第3球を投げました、打ちました、ファール。次が4球目、投げました、ボール。投球これから5球目、外角高め、空振り三振、2者連続三振。左バッターボックスには福留、第9投げた、内角外れてボール。第2球投げた、2球目空振り。第3球を
投げた、ストライク、バッター追い込まれました。第4球を投げた、打ちました。第5球投げた、インロー、スライダーは外れてボール。第6球は外れた、ボール。次が7球目、投げました、打った。第8球は打ちました、ピッチャー返し、抜けた、福留ナイスバッティングです。さあ、ツーアウトから先制のランナーが出ました。初球空振りから高め、ボール。第3球はボール。第4球を投げました、決まってストライク。次が5球目、投げました、打ちました、ファール。さあ、6球目、打った、破った、レフトからサードへ、落合、いいバッティングを見せました。ドラゴンズ先制のチャンスを迎えます。打ちました、初球打ち、アウト、スリーアウトチェンジ。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ドラゴンズ結局ランナー2人残塁、1回が終了しまして0対0です。2回の表、韓国攻撃に入ります。この回のトップバッターはキム。第1球投げました、初球スローカーブ、空振り。1球目空振りから、インコース低め、ボール。第3球を投げました、スローカーブ、空振り。ワンボールツーストライク、追い込んでいます。さあ、4球目、打った、センター落下点に入りました、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスは6番パク。第9球ボール、投げた、ボール。第3球を投げた、スローカーブ、見送ってストライク。第4球を投げた、打った、いい当たりだ、今取った、アウト、パック、いい当たりでしたがショートゴロに終わっています。これでツーアウト、ランナーありません。第1球ボール。第2球打った、これはいい当たりだ、入れば先制だ、打球はそのまま伸びていく、ライトを見上げた、ホームラン、先制ホームラン、ライトスタンドへ吸い込まれていった、ストレートを完璧に捉えられました。チームメイトが迎えます。リプレイで先制の場面をご覧いただいています。右バッターボックスは8番ヤン。第9球投げた、ボール。まずは高め、投球これから2球目、打ちました、ファールボール。第3球を投げた、スローカーブ、ボール、内角低め。第4球を投げました、ボール、低め、投球これから5球目、打ちました、切れていきます、ファール。投げました、流し打ち、どうだ、ワンバウンドヒットになった、ボールが転がる、バッターランナー一塁、原発蹴って二塁へ、タッチはセーフ、二塁はセーフ。さあ、追加点を与えたくない場面でバッターはチェン、投げました、アウトロー、外れてボール。第2球投げました、ストライク、投球はこれから3球目、打った、ファールボール。次は4球目、投げました、インハイ際どい球、ボール。投げた、打ちました、セカンド後方のフライ、荒木下がっていった、余裕があります、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。2回の表が終わって1対0、ドラゴンズ先制点を奪われています。
2回の裏ドラゴンズ攻撃に入ります。この回の先頭バッターは和田。第9投げた、アウトコース高め、スローカーブ外れてボール。第2球投げた、ボール、インローへ。投球は3球目、投げた、ボール。第4球を投げた、空振り。第5球投げました、打った、痛烈な当たり、ヒットになります。和田二塁も狙う、和田ツーベース、ドラゴンズ同点のチャンスを迎えます。バッターは7番パウエル、ドラゴンズ一打同点のチャンス。初球ファールから投げました、ボール、低め。第3球を投げました、見送ってボール。第4球を投げました、空振り。韓国、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第5球投げました、ボール。第6球を投げた、アウトコース低め見送ってフォアボール。バッターは8番立浪、ドラゴンズ一打同点の場面を迎えています。第9投げた、初球バント、ピッチャーの左へ転がした、一塁送球アウト、送りバント成功です。ドラゴンズなおもチャンスが続きます。第9投げた、真ん中決まってストライク、まずは見送りました。1球目ストライクから投げた、高め、外れてボール。第3球を投げた、真ん中ストライク。次が4球目投げました、おっとこれ当たった、デッドボール。バッターはトップに帰って荒木、大きな声援が届いています。投げました、初球を打ちました、さあ犠牲フライになるか、掴みました、和田タッチアップ、三塁ランナーホームイン、ドラゴンズ同点1対1。さあ先ほどの同点の場面です。バッターは2番井端、これが2度目のバッターボックス。第9投げました、初球空振り、タイミング合いません。第2球投げました、ボール。第3球を投げました、打ちました、セカンドこれは守備範囲内、アウト、スリーアウトチェンジ。リプレイをご覧ください。2回が終了しまして1対1、ドラゴンズこの回1点返して同点としています。韓国、この回1番からの好打順になります。最初のバッターボックスはサードゴロに倒れています。第2球投げた、打ちました、打球はライト浅いところ、取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番キム、今日2度目のバッターボックス、打ちました。ドラゴンズここは引っ張りに警戒します。打った、ピッチャー返し、セカンドから一塁送球アウト、これでツーアウト、ランナーありません。左対左の勝負になります。投げた、ボール。ドラゴンズここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球投げた、ボール。投球は3球目投げた、低めの球空振り、投げた、4球目ストライク。ドラゴンズここは引っ張りに警戒します。さあ投球は5球目、スローカーブ、ボール。さあ6球目、打ちました、いい当たり、ボールはレフトへ飛んでいきました、掴んでこれで3アウトになります。今中、上位打線を三者凡退に仕留めています。3回の表が終わって1対1です。ドラゴンズこの回はクリーンナップからの攻撃になります。トップバッターは福留、第9投げました、決まった、ストライク。第2球投げました、ストライク、少し意識しすぎたか。
第3球を投げました。変化球、空振り三振。福留、遠洋にやられてしまいました。投げました、外れた、ボール。第2球、投げました、見送ってボール。投げた、インコース空振り。投げた、打ちました、ファール。追い込んで投げた、打ちました。パックボールを取る。パック一塁キャンバス踏んでアウト。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは DH のウッズ。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。第2球、投げた、これもしかし空振り。第3球を投げた、スライダー、ボール。インコース低め。第4球を投げました、ストレート、空振り三振。ボール球に手が出てしまいました。ドラゴンズクリーンナップを三者凡退で抑えられてしまいました。序盤終了しまして1対1です。試合はこれから中盤4回に入ります。先頭バッターはパック。第1打席はファーストフライに倒れています。第2球、投げました、打った、切れていきます、ファール。第3球を投げました、1球外してボール。投げました、打ちました、ファール。投げました、打ちました、抜いていった、パク、ナイスバッティングです。さあノーアウトで勝ち越しのランナーが出ました。左バッターボックスは5番キム。第1打席はセンターフライに倒れています。第1球、投げた、決まってストライク。バットが空を切りました。第2球、投げた、ボール。第3球、3球目ストライク、追い込んでいます。次が4球目、投げた、ボール。第5球、投げた、インハイの直球はボール。第6球を投げた、打った、ショート落下点に入りました、掴みました。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。第1球、投げました、1球目ストレート、空振り、伸びのあるストレート。第2球、投げました、ボール。投球はこれから3球目、打った、荒木掴んだ、今中取ってアウト。ドラゴンズピンチを迎えます。先ほどホームランの間、大きな声援が届いています。第2球、投げました、スローカーブ決まってストライク。投げました、打ちました、ファースト、これは守備範囲内、今中取ってアウト、スリーアウトチェンジ。先ほどのプレーです。今中ツーアウト二塁のピンチでしたが、なんとか踏ん張りました。4回の表が終わって1対1です。4回の裏、ドラゴンズ攻撃に入ります。トップバッターは和田、投げました、打ちました、切れていきます、ファール。第2球、投げた、スローカーブ、ボール。第3球は打った、一塁線切れてファール。次が4球目、投げた、打ちました。第5球、投げた、引っ張った、ファールボール。さあ6球目、投げた、打ちました。投げた、高め、空振り三振。2者連続三振になりました。右バッターボックスは7番パウエル。第1打席はフォアボール。初球空振り、韓国、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球、
投げました。ボール高め。第3球を投げました。内角低め、外れてボール。第4球を投げました。スライダー空振り。さあ5球目打った、引っ張った、切れていきます、ファール。次は6球目投げました。内角低めいっぱい、見逃し三振。バッターは8番立浪、これが2度目のバッターボックス。初球スライダー空振り。第2球投げました、見送ってボール。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、打ちました、ライト方向へ持っていきましたが、取ってこれで3アウトチェンジ。ドラゴンズ三者凡退に倒れました。4回の裏が終わりまして1対1です。5回の表韓国攻撃に入ります。この回のトップバッターはヤン、打った、ファール。第2球投げた、アウトコース低め空振り。第3球低め、外れてボール。投球これから4球目、打ちました、今バックしていった、落下点に入った、取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは9番チェ。第1打席は内野フライに倒れています。膝元、ストレートは外れてボール。投球これから2球目、スローカーブ、ボール。第3球を投げた、落ちる球空振り。第4球を投げた、落とした空振り。次は5球目投げました、ボール。さあ6球目投げました、見送ってフォアボール。今日はサードゴロとライトフライ。第1球決まった、ストライク。初球ストライクから、ストレートはボール。第3球を投げました、ボール。投げました、打ちました、立浪ボールを掴んだ、一塁送球アウト。ドラゴンズピンチを迎えます。バッターは2番キム、ひときわ大きな声援が聞こえます。第2球決まってストライク、投げました、ボール。ドラゴンズここは引っ張りに警戒します。次は4球目投げた、アウトコース低め、ボール。さあ5球目打った、強い当たり、ピッチャー返し、抜けた、センターバックホーム。キムいいバッティングを見せました。ドラゴンズなおもピンチが続きます。さあここが試合の分岐点となりそうです。第9投げた、ボール。第2球投げた、打った、これは平凡なレフトフライ、取りました、これで3アウト。さあリプレイです。今中やりました、ドラゴンズピンチを乗り切りました。攻撃に期待がかかります。ドラゴンズこの回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターは谷繁、投げた、外角低め、直球は外れてボール。第2球インローへ、変化球外れてボール。投げた、スプリットはストライク。投げました、空振り。第5球投げました、変化球
空振り三振。高めの変化球にやられました。打順はトップに帰って荒木、今日は三振とライトへの犠牲フライ。投げました、ボール。第2球投げました、スライダー、ボール、外角へ。第3球を投げました、インコース高めいっぱい、ストライク。第4球を投げた、4球目空振り。第5球投げた、空振り三振。2者連続三振。バッターは2番井端、今日は三振とセカンドゴロ。第9投げた、初球空振り。さあ次の投球投げた、ボール。第3球を投げた、打ちました、スタンドに入りました、ファール。第4球を投げました、外れた、ボール。さあ投球は5球目、投げました、流し打ち、あっと抜けた、ライトからセカンドへ。井端ツーベースヒット、初安打。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは3番福留、ドラゴンズ一打勝ち越しの場面を迎えています。第9投げました、初球空振り、思い切って振っていきました。二塁へ牽制を送ります、二塁タッチはセーフ。投げました、二球目ストライク。追い込んでから第3球を一つ外した、ボール。第4球を投げました、見送ってボール。第5球投げた、打ったいい当たりだ、ライト方向へ持っていきましたがヒット、二塁ランナー三塁回ってホームに突っ込む。ドラゴンズ1点リードに変わりました、2対1。今の勝ち越しのシーンリプレイでご覧ください。キム降板、右のパク今日2番手としてマウンドに上がります。自分のペースで投げることができるかが鍵となりそうです。第9投げた、ボール。第2球投げた、2球目空振り。第3球を投げた、打ちました、右中間へのフライですがパク落下点に入った、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。前半が終わりまして2対1、ドラゴンズ1点勝ち越しです。ゲームはこれから後半6回に入ります。トップバッターはパク、初球空振り、バットが空を切りました。第2球投げた、外のボール引っ掛けた、打球はショート後方、井端余裕があります、掴みました、これでワンアウト、ランナーはありません。5番キムに代わりましてバッター背番号47。第9ストレートはボール。第2球投げました、打った、左へどんどん切れていきます、ファールボール。投げました、打った、これはサード間に合いません、ファールボール。インハイ、フォークは外れてボール。第5球投げました、フォーク、空振り三振。今中降板、ここでマウンドに上がったのはソン、今日2人目のピッチャーとして登板です。今日は頼もしいピッチングを見せてくれるのか。第9投げました、高速スライダー、ボール。第2球投げました、2球目ストライク。第3球は空振り。次が4球目、投げた、打った、痛烈な当たり、レフト交代、ダイレクトで当たった、パク二塁を狙う、ランナー二塁でストップ。
くツーベースヒットを放ちました。ドラゴンズ同点のピンチを迎えます。リプレイをご覧ください。孫、結局アウトを一つも取れずに降板。左の野口、今日3番手としてマウンドに上がります。期待しましょう。注目の投球です。第1球打ちました。切れていきます。ファウル。第2球投げた。ボール、内角低め。第3球を投げた。3球目空振り。第4球を投げた。打ちました。内野ゴロ。サード、これは守備範囲内、アウト。スリーアウトチェンジ。先ほどのプレーです。ドラゴンズ、この回ツーアウト二塁のピンチでしたが、なんとか踏ん張りました。6回の表が終わって2対1です。代打は大砲。第9打った、ファルボール。韓国、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。見送ってボール。第3球を投げた。アウトロー。ボール。第4球を投げました。外れた。ボール。次は5球目。打った、流し打ち。あっと取れない。大砲、一気に二塁へ。大砲、いいバッティングを見せました。さあリプレイです。ランナー一人を置いて迎えるバッターは和田。ドラゴンズ、追加点のチャンスを迎えています。初球を打った。レフト前に出る。余裕があります。取りました。三塁はどうか。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。第9投げました。初球空振り。韓国、ここは引っ張りに警戒します。第2球投げました。インロー、外れてボール。第3球を投げました。ボール。第4球を投げました。変化球ストライク、インコースへ。さあ投球は5球目。ボール。投げた、打ちました。いい当たり。ピッチャー返し、一塁へ送る。うまくさばいています。ドラゴンズ、なおもチャンスが続いています。さあチャンスが広がってゴメス。ドラゴンズ、追加点のチャンスを迎えています。投げた、ナックルカーブ見送ってボール。第2球投げた、空振り。第3球ナックルカーブ決まってストライク。第4球を投げた、ボール。投げた、打ちました。ショート、これは守備範囲内、アウト。スリーアウトチェンジ。ドラゴンズ、ツーアウト3塁のチャンスでしたが得点できませんでした。中盤まで終了しまして2対1です。野口、降板。右の与田、今日4番手としてマウンドに上がります。今日は配球にも注目したいと思います。第9投げました。見送ってボール。第2球投げました。2球目ストライク。投球は3球目投げました。低め、ボール。第4球を投げました。打ちました。1、2塁間の当たり。与田取ってアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは9番チェ。今日はセカンドフライとフォアボール。投げました、打った。一塁線、いい当たりですが右に切れていきます。投げた、打ちました。ファースト正面、アウト。落合、一塁踏んでアウト。これでツーアウト、ランナーありません。セカンド。第9投げた、初球から打ってった。2番取った、ショートから一塁送球、一塁はセーフ。記録はヒットになりました。さあツーアウトから同点のランナーが出ました。
右バッターボックスは2番キム。第1球投げた、決まった、ストライク。初球空振りからボール。第3球を投げた、打ちました、1・2塁間、荒木ボールを取る、1塁送球アウト、スリーアウトチェンジ。韓国ファーストランナー残塁。7回の表が終わって2対1です。7回の裏、ドラゴンズラッキーセブンの攻撃。先頭バッターは谷繁、今日はデッドボールと三振、打ちました。第2球投げた、ボール。第3球を投げました、3球目ストライク。第4球を投げました、打った、ファール。さあ投球は5球目、投げました、ボール。第6球を投げました、アウトロー際どい球、ボール。投球これから7球目、直球外れてフォアボール。ドラゴンズ代走を起用します。関川一塁に入りました。打順は1番に帰って荒木。第1球内角際どい球、ボール。第2球投げました、打った、センター前進、掴みました、ランナー1塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは1塁変わりません。第1球打ちました、ファールボール。第2球投げた、ストレートはボール。一塁牽制球を送ります。タッチはセーフ。もう一度一塁牽制球です。タッチセーフ。再び牽制球を送ります。一塁タッチセーフ。一塁ランナー走った、低めのボール引っ掛けた、ショート右横のフライになりました、取りました。これでツーアウト、ランナーは一塁変わりません。第1球初球ナックルカーブ、空振り。一塁へ牽制球を送ります。第2球投げた、ボール。第3球直球空振り、バッター追い込まれました。次は4球目投げた、打ちました、センター前に出る、掴んでこれで3アウトになります。ドラゴンズファーストランナー残塁。7回までが終了しまして2対1です。与田降板、右の浅尾今日5人目のピッチャーとして登板です。どういった立ち上がりを見せるか。韓国この回はクリーンナップからの攻撃になります。トップバッターはイ、今日はここまで3打数1安打。第2球打ちました、当たり、そこではショートゴロ、1塁送球アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは4番パク、今日はここまで3打数1安打。真ん中にストライク、いきなり150キロ。1球目空振りから投げた、見送ってボール。第3球はボール。第4球は打ちました、打球はレフトへ、これはヒットになります。パク、ナイスバッティングです。さあワンアウトから同点のランナーが出ました。リプレイをご覧ください。バッターは5番、今日2度目のバッターボックス。低め際どい、ボール。投球これから2球目、インコース、ボール。第3球内角高め、見送ってストライク。投げた、ストレート空振り、肩越しにランナー見た。第5球投げました、打った、これは強烈、入れば逆転だ、伸びた、伸びていった、入った逆転ツーランホームラン、白球は無情にもライトスタンドへ。今チームメイトが迎えます。こちらが先ほど逆転のシーンです。
バッターは6番パク。今日はここまで3打数1安打。第9、外れた、ボール。第2球見送ってボール。投球はこれから3球目。落ちるボールは空振り。次は4球目投げました、見送ってストライク。追い込んで第5球投げました、あっといった、入った入った、ホームラン、ソロホームラン、2者連続ホームラン。失投だったでしょうか、完璧に捉えられました。チームメイトが迎えます。先ほどのプレーです。バッターは指名打者カン。指名打者カン。第9投げました、打ちました、初球打ち、サードの右、一塁へ送る、あっと送球それた、記録はサードのエラー、サードのエラーです。浅尾降板、マウンド上は高橋、今日6番手としてマウンドに上がります。今日はどんな投球を見せてくれるのか。右バッターボックスは8番やばい、今日4度目のバッターボックス。初球空振りからボール。第3球を投げました、見送ってストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。次が4球目投げた、打ちました、痛烈、さらに伸びていく、ライトバックしていった、落ちました、ヒット、バッターランナー二塁でストップ、ヤン、ツーベース。ピンチを広げてしまいました。バッターは9番チェン、これが4度目のバッターボックス。第2球投げた、スライダーボール。第3球を投げた、流し打ち、どうだ、これは内野ゴロ、落ち合い、一塁ベースを踏んでアウト、これでツーアウト、ランナーは二塁三塁変わりません。1番セカンド。第9投げた、ボール。投球これから2球目、ストレートはボール。第3球を投げた、3球目ストライク。次は4球目投げました、打ちました、右中間へ持っていきましたが取って、これで3アウトチェンジ。8回の表が終わって4対2ドラゴンズ、2点をリードされています。パク降板、右のチョン、今日3人目のピッチャーとして登板です。まずは立ち上がりに注目しましょう。第9投げました、1球目ストレート空振り。第2球投げました、打った、第3球を投げました、打ちました、これはいい当たり、打球はそのまま伸びていく、左中間深いところ掴みました。バッターは DH の大砲。第9投げました、ボール。まずアウトコース低め、投球これから2球目、打ちました、ファール。韓国、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第4球を投げた、打ちました、ファールボール。韓国、ここは引っ張りに警戒します、投げた、ボール。投球はこれから6球目、おっとデッドボール、これはデッドボール。第9投げた、内角外れてボール。第2球投げた、高速シンカーはボール。第3球を投げた、まっすぐ空振り。第4球を投げました、見送ってストライク。追い込んでから投げました、高速シンカーはボール、外へ投げました、打った、センター方向へ持っていきましたが、ランナー一塁に戻ります、掴みました、これでツーアウト、ランナーは一塁変わりません。初球空振り、
韓国、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。投球これから2球目、見送ってボール、投げました、空振り。次は4球目、投げました、ボール。次は5球目、投げた、ストレートはボール。さあ6球目、一塁ランナー自動的にスタート、打った、パック落下点に入った、取りました、これで3アウト。一塁ランナー大砲残塁に終わりました。8回の裏が終わりまして4対2です。いよいよ最終回を迎えました。先頭バッターはキム、今日はここまで4打数1安打1三振。第2球、投げた、ボール。第3球はストレートはボール、外角高め。第4球はボール、ドラゴンズここは引っ張りに警戒します。第5球、投げた、打った、ピッチャー返し、セカンドから一塁送球、アウト。キム、いい当たりでしたがセカンドゴロに終わっています。これでワンアウト、ランナーはありません。投げた、ボール。第2球、投げた、外角低め、見送ってストライク。第3球を投げました、決まった、ストライク。投球これから4球目、空振り三振、高めの変化球でスイングアウトを取りました。第9球、投げました、初球を打ちました、これはピッチャーの真正面、アウト、スリーアウトチェンジ。高橋この回ピシャッと3人で抑えています。9回の表が終わって4対2です。チョン降板、そして最後は守護神のイ、最終回2点差でマウンドに上がります。自分のペースで投げることができるかが鍵となりそうです。投げました、初球打った、センターへ上がった、取りました、これでワンアウト、ランナーはありません。先ほどからダイソーで途中出場していますバッターの関川、投げました、真ん中にストライク。第2球、打ったいい当たりだ、抜けた、関川いいバッティングを見せました。バッターは代打山崎。第9球、投げました、インハイ見送ってストライク、まずは見送りました。第2球、ボール。第3球、ストライク、バッター追い込まれました。第4球を投げた、ボール。一塁牽制、タッチはセーフ。投球これから5球目、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。さあ6球目、投げた、ボール。投球これから7球目、際どい球選んでフォアボール、フルカウントから選びました。第9球、投げた、初球から打ってった、パクバック、ファール。第2球、投げた、決まってストライク。第3球を投げた、打ちました、二塁ランナー三塁へ向かう、二塁フォースアウト、アウト、ゲッツー、ゲームセット。ドラゴンズ2点差に届かず敗れました。